皆様こんばんは、林寛と言います。初めましての方がたくさんいらっしゃると思いますけど、あんまりこうソロで活動していることが普段そんなにないので、先日たまたまちょっとソロでやってみませんかっていうお話をいただいてですね、今日は珍しく前半は全く一人でやってみました。初めに1曲目にやったのはチャッパっていう楽器を使った曲ですね。チャッパはもうお祭りとかで見たことのある方はいらっしゃると思うんですけど、チャンチキとかチャッパとかね、そういうもので鳴り物で使うんですけどね。で2曲目に使ったムーブっていう曲なんですが、2曲目に使ったのは担ぎ桶太鼓、青森の方で使われている登山林とかで使われる桶太鼓を担いで叩く形式ですね。それをちょっとこうある太鼓師の方がこうアレンジしてパフォーマンスにしてやってるものなんですけど、それを僕はまあ自分で勉強して叩いてます。ちょっとチャンゴにもね叩き方が似てるんですけど、もともとは日本の太鼓をああいうふうに叩いて、青森の方のおじいちゃんたちが山に登りながらこう登ったり下ったりとかしながら叩くお囃子を元にしたものです。リズムは全く僕がオリジナルで作ったものなんで関係ないです。それでですね、今日は全く一人じゃちょっとやっぱりこんないい場所でやらせてもらうのでもったいないだろうということで、スペシャルゲストをお呼びしました。ではギターチャーリー田中、イエーイ。今日はこの2人で後半は、爆音一騎打つということで、これがもう最後の曲なんですけど、バッチリ大太鼓とギターとたっぷり聴いていただいて終わりにしたいと思います。ではよろしくお願いします。
Thank you.
ありがとうございました。ギターチャーリー田中、そして和太鼓ほか鳴り物、林寛でした。どうぞお見知りおきを何か質問のある方は後々直接どうぞ、怖くないので